盗塁トップのランナーが塁上にいるということになりますので、どうでしょう。これ見る限りはボールの方が早く取ってるようには見えるんですけど、湧いてますけど、甲子園もレフトスタンドの一角なんですかね。ですかね、はい、どうでしょう。責任審判が出てきました。